とりあえず。 Thank you, man. はい、いってらっしゃい。鶏カモーネが10個ですね。よろしくお願いします。ああ、作っててよかっいや、ごめんなさいね。すいませんね。ごめんなさい、ごめんなさい、本当に。た。人の商品を届けてないのに今お疲れお疲れあー、すいません、すいません。今鳥か骨にくしゃみが。いやー、すいません、ちょっと大丈夫ですよ。マスクしてないから私の。いや、むしろプレミアがつく可能性すらある、これは。あ、そうですよ、もう。そうそう、お高くフラゲさんのくしゃみ入り鶏かもねね。隠し味ですよ。これはだいぶプレミアがつく可能性あるぞ。味わって食べてください。めっちゃキモいこと言ってるな。大丈夫かな。ごめんなさい。いや、大丈夫、大丈夫ですよすいま。せんね。